チェックいいですか、見ないですか。こんにちは。ちょっと客席が暗いかな、この方がいいですね。皆さん元気ですか。おお、映画も6年前なんでね、でだいぶ髪の毛が減りましたから、ハゲ隠しもし、髪の毛は減ったけども、プールで体鍛えてこっちにこっちにやで2年前からサーフィン始めたぜ、お前のでなまだボードの上に立ったことがないぜ。初心者邪魔だって言うから沖の方でパドリングの練習してたら、じいさま長坂って言ってレスキュー来たぜ。いや本当の話なんでね、はい、まあ、冗談はこれくらいにしまして、まあ、映画見て会社クビになって戦うことっていうのは楽しいことと思った人がいるかもしれません。実は楽しいんですね。でも真似したとは言わない。この映画の監督というのはマリーさんというオーストラリアのおばさんです。映画にあの外人のおじさん出てきたけど、彼は旦那さんでマークって言うんですけども、彼が私があのインターネットに自分の歌を載せてるんですけども、それを自分のサイトにリンクしていいかって聞いてきたんです。それでいいよって言ってたら、そのうち自分の嫁さんがお前の映画を撮りたいと言ってる、いいかって言うんで、まあ、最初は本気にしてなかったんだけど、結局4回日本に来ました。で80日ですよ、日本で撮影して、その間毎日家に来ました、ね、昼飯作って食わせなきゃいけない、大変だったんだけど、みんなで酒飲んだり、それから家族で旅行して向こうに呼ばれて、うちのかみさんも行って大騒ぎした、結構楽しかったです。仕事はギター教室なんだけども、これはもともと好きだった音楽を生徒さんと一緒に楽しんでお金がもらえる、こんないい仕事はない。毎日門前に行ってるんですが、そこではほとんどの人が無視をして私に目を合わさないようにして通り過ぎるんだけども、それでも遠くからわざわざ私に会いに来てくれて友達になる人がいます。有名人との知り合い、亀井静香という政治家がいるんですけども、この人は総理大臣の候補者にもなった人がある人で、その人が私と一緒に写真を撮りたいと言い出した。で、篠山紀信という写真家がいるんですけども、その人が門前まで来て、私と亀井静香の写真を撮って、それが雑誌に載ったんですな。で、写真集のパーティーにも呼ばれて、私の神さんもついてきて、セレブがいっぱいいる。南沙織っていうと、皆さんのお父さんお母さんみんな知ってる有名な歌手です。これが篠山紀信の嫁さんね。で、それとうちの神さん、さっき一緒に酒飲んで楽しんで、ツーショットの写真撮って、まあ、喜ぶ。まあ、こういう楽しいことだ。ちなみにうちの神さんは、加山雄三の追っかけが出ました。最近は地方の追っかけを連れて、まとめ役、加山雄三の家の周りを案内して、まあ徘徊してストーカーみたいなことやっておりますけど、神さんの夢は加山雄三と私の対談です。でも元々は楽しい話じゃないんですね。映画の中のお話を簡単におさらいすると、今から34年前沖電機という大きな会社が人が多すぎるという理由で1300人の踏切をやった。何にも悪いことをしてない人間を勝手にクビにするのは悪いことです。さらにその人の選び方がフェアじゃない、会社を批判するような活動をやってる人が狙われた。クビになった人は裁判を起こして毎日会社の門前で解雇撤回しろという戦いを始めます。最初職場の人たちはみんなこれを応援した。門の前で配られるビラはみんな受け取って読んだし、職場からはカンパが集められて門の前に戦う人たちに届けられた。ところが会社はビデオカメラを設置して誰がビラを受け取ってるかチェックして、
そして呼び出した、脅かした。これからの沖電機では仕事をするだけだじゃダメなんだ、会社に忠誠心を示した。このビラを受け取るかどうかということと、この時始まったラジオ体操というのが忠誠心の不明だったんですね。それをやらないと仕事を取り上げる、給料を減らす、そしてあいつと口を利くな、いじめが始まりました。実際にあったいじめの歌、こんないじめがありました。なお山君、テニスの選手、昼休み会社のコートでボールを打つ、昼休み彼のサーブは誰も打ち返さなくなった。打ち返してくれよ、打ち返してくれよ、打ち返してくれよ俺のサーブ、打ち返してくれよ、打ち返してくれよ、打ち返してくれよ俺のサーブ。山本さんの後輩が結婚することになった。後輩はウイスキー持って家にやってきた。出席してほしいのは山々だけど、私の立場がなくなる。申し訳ない、申し訳ない、申し訳ない、山本さん、申し訳ない、申し訳ない、申し訳ない、山本さん。川端君は実験室に自分の施策を言っていた。ある日彼の製品はゴミ箱に捨てられた。捨てた人に抗議すると残りの製品を目の前で捨てられた。なぜ捨てたんだ、なぜ捨てたんだ、なぜ捨てたんだ俺の仕事、なぜ捨てたんだ、なぜ捨てたんだ、なぜ捨てたんだ俺の仕事。私はマンドリンクラブのリーダーだった。みんなで楽しく合奏してたのに、課長から言われたと、また一人メンバー辞めていく。辞めないでほしい、辞めないでほしい、辞めないでほしい、マンドリンクラブ。辞めないでほしい、辞めないでほしい、やめないでほしい、マドリンクラブ。手拍子ありがとう。でもそれ、そういうことしたくなる歌じゃねえか、本当に悲しい歌です。でね、皆さんに伝えたいことの一つというのは、今平和に見えて自分の周り穏やかに見えても、突然人間が一斉に変わっちゃうということがあるということ。私がいた八王子工場、2000人の人が働いてたんだけど、最初みんなビラ取って応援してた。ところがたった半年でビラを取れる人が、そういう勇気のある人が10人に減っちゃったんです。このビラを配ってる人、なんとかビラを受け取ってほしい。それでビデオカメラに映らないようにビラを小さく畳んで渡そうとしました。それでも前は自分を応援してくれた友達もまでもが黙って通ってしまう、ビラを配る人たちの気持ちを歌った、これも悲しい歌です。当時私はまだ解雇されていなく、彼らを応援していてビラを受け取る立場でした。一枚のビラに込めた私の怒り、私の願い、一枚のビラに込めた私の叫び、生きる証。労働者を引き裂き切り裂く鉄条も鉄の門、門の中と門の外と門の中と門の外、結ぶ一筋の細い糸、一枚のビラ、二つ折り、ちっつ折り、小さく密かに手渡す、
手渡す未来受け取ってくれ受け取ってほしい言葉いっぱいに心で叫ぶ受け取ってくれ受け取ってほしい差し出す一枚の涙忘れはしない微笑みながら差し伸べたところで忘れはしないあの日の喜び胸のときめき忘れはしない知らぬ顔をして行き過ぎたところで隠しはしないあの日の悲しみ胸に抱く思い戦っているから喜びがある戦っているから悲しみがある人間にはやっていいことと悪いことがあるだろうというふうに会社はずっと批判してました。それで会社から転勤命令を出されてそれが嫌だと言ったらそれだけを理由にクビになったんです。穏やかな人たちがたくさんの人間が急にいじめ人間に変えられる同じことが会社の中だけではなくて社会でも起きるだろう私は考えこれをみんなに知らせなきゃいけない。それから会社の人たちは綺麗事じゃ生きていけない長いものに巻かれなくちゃ生きていけないんだというふうにいじめ人間に変わった。でもそうじゃない。それを自分でみんなに示してみよう。そう考えた。自分にできることはとにかく一日一回会社の前に行くこと。それを今でも続けています。今日もここに来る前会社の前で歌ってきました。
声を上げる大人がいるということを生徒たちに知らせたい、皆さんに知らせたいそうです。声を上げていいんだと知らせてほしい。戦うことは自分を裏切らない素敵なこと、生徒たちに伝わればというふうに思います、伝わりましたか。なんかそこで騒いでる人たちもいるけどね、でもね、こういう映画を見せたり私の話を聞かせようとすれば、いわゆる偉い人たちというのは嬉しくないんです。国の偉い人や会社の偉い人たちというのは文句を言わないで言う通りにする人たちの方が好きです。だから先生たちがこの映画をここで上映するのを大変苦労したんだろうというふうに思います。権力を持った人たちが国民を抑圧する、コントロールする、そういうことはどこでも起きます。政府を批判しただけで殺される国というのは今世界中にまだたくさんあるんです。日本でも70年前まではそうだった。70年じゃちょっと前ですよ。皆さん方はまだ生きて間もないからそう思う、昔の歌詞と思うかもしれないけど、私の年になればつい最近です。つい最近まで国の悪口を言うと捕まって殺されました。まさかもう後戻りしないだろう、そう思うのは平和国だと思います。そういうふうに変わった国もあります。最近尖閣問題、皆さん知ってますか、新聞見てますか。中国と島の取り合いやって、お互いの軍艦が出てきて相当危なくなった、武力衝突しそうになった、死人が出る可能性もあったんです。そうなったらエスカレートします。憲法を変えて徴兵制を敷いて日本の軍隊を強くしよう、そういうふうに言い出す人がいる。そうなると実際にそう変えたいというふうに思っている人たちはたくさん現実にいます。そうなったら戦争に駆り出されて戦わなきゃいけないのは私ではなくて皆さんたちです。これから皆さんの人生の中で納得できないことと出会うことが多いと思う。同じ目に他の人が会ってて辛い思いをすると思ったら黙っていないで声を出す、おかしいと思う。そうしないと世の中が悪くなって自分は後で困ると思います。何にでも逆らえて言ってるんじゃない。正義とか平和、なんかダサい言葉と思うかもしれないけど、平和というのはみんなが仲良くしてハッピーなことです。政治とか国際関係だけではなくて身の回りで友達、家族、学校、バイト先の職場、そして国、世界がハッピーなことを平和と言います。人生の目的もハッピーであることだと私は思います。でも自分だけハッピーであろうとする人は必ずあちこちにぶつかる。わがままはハッピーにはなれない。みんなでハッピーであろうとする、これが私は人生の秘訣だろうそう思います。繰り返し、おかしいことが起きたらまず声を出す。それはおかしいだろうって言う。その時自分だけ逃げて安全に見えても結局は後でひどい目に遭います。沖電機でいじめをやってた人たち、ネガティブマインドで経営がどんどん悪くなって今倒産寸前、リストラにあって結局いじめてた人たちも会社を追わせる。次の歌は昨日の君への強制に反対して戦っている人、先生たちのために作りました。シンボルを強制することで権力者が民主の心を操ることはよくあると思います。この問題というのは民主主義を大切にするという上でとても重要なことです。日の丸君がという歌や旗が好きか嫌いか、そういう感情の問題ではない。感情に流されずに筋道を立ててみんなで考える、大事なことを決めてハッピーであろうとする方法が民主主義だと。多数決で決めさえすれば民主主義というのではないです。それは全体主義になってしまいます。誇り高く生きることを子供たちに語ろう。誇り高く戦うことを私たちが示そう。民主主義の大切
切さ子供たちに語る言われ思い私たち示そう100年前の人権ひどかった戦った人がいたから今が今日は虚しく覚えたとしても100年だったら今よりいいように思い高く生きること子供たちに語ろう誇り高く戦う私たちは示そう民主主義の大切さを子供たちに語ろう今への思い私たちが示そう最後の歌を一曲歌っておしまいにします、皆さん投票に来ることがあったら映画の中に言ったように今でも25日それでもやってますから門前に遊びに来てくださいコーヒー出しますオキ電気工業のいじめ、
私いじめの歌聞きながらえげつないなって思いながらね、でもちょっと思ったのはね、ひょっとして私その時に沖電機に勤めて子供が3人くらいいてもう生活に追われてたら、ひょっとしたら心の中でごめんなさいって謝ってミラ受け取れへんかったのかもしれへんなって思ったらちょっと切なくなりました。まあ、人間って弱いけれどもでも強い面もある、で結構ずるい面もあるけれどもでも結構信じられる面もある。もう60年間生きてきて私そう思います。で、あと時間が少しだけあります。みんなもいずれ戦わなければならない時がひょっとしたら来るかもしれません。ひょっとしたらもう面倒やとか無理って思っても戦わなければいけない時が来るかもしれません。どうですか、東京から来ている田中さんに質問ある人いませんか。もし質問がある人がいれば手を挙げてください。まあ普通めったにこういうことで質問できるやつ見えないからできたんですね。取り上がってます。1年生から取り上がってます。お考えですか。ちょっとね、時間の関係で最初に確認しておきます。質問何でも構いません。質問ある人手を挙げて。ごめん、1年生よね、1年生男子女子1人ずつ上がってます。お考えませんか。お帰りですか。はい、1年生3人目です。お帰りですか。2年生3年生いい質問ないですか。はい、1人で上がってます。そしたらこの4人の質問、ごめんなさいマイクちょっと用意してないんで、ここマイク出てへん。で、いきます。まず1年1組、今日1万ドルした人です。いや、映画の中でも言ってるけどね、私はやめてると思わなかったね。
そんなに映画の中でも言ってるけど、とても難しいことやってるわけじゃなくて、もっと前に言って、ぶん殴られるわけでもないしね、まあ、みんなから無視されるのは嬉しくないけど、歌ったり話したりするだけで、それはそれから大変なことじゃないから、それを毎日やるだけなんですよ。だからやめたいと思ったのかな。ありがとうございました。歌は聴いて本当に感動しました。ありがとうございます。原発の問題についていうのは、やっぱり原発はあの今の日本の社会で使うのは無理だ、日本の世界の中で使うのは無理だと思うね。まず原発はあのやめなきゃいけない。なぜかというとさ、今あの問題ならないけど、あれテロの標的になったら大変だよね。だからなんか日本その国をめちゃくちゃにやろうと思ってる人が、そこで爆弾ぶち込んだ、今ラジオで中国まで爆弾ぶち込んでるんだ、そしたらもうめちゃくちゃだよ。だから地震とか津波とかが来なくても原発は使えない。それから国がやったそういう原発によってたくさんの人たちが困っている。それは当然のことながら、国が全力を挙げる責任を持ってちゃんと助けなきゃいけないですね。だからやっぱまだ十分だと思えないですね。だからそれはあのやらせなきゃいけないし、やらなきゃいけないと思います。初恋はいつですか？初恋はいつですか？初恋はね、小学校1年生。小学校1年生。今の奥さんは何人目ですか？ああ、かなり難しいな。私はね、まああの、電車に乗るたびに失礼してるからね。電車乗ってね、すぐ失礼してるし、もう、まあ、1万人くらいは失礼してる。以上です。ありがとうございます。はい、ありがとうちょっとあの2年生の、質問、はい、あの上の方であの車椅子で座ってる子が先から、はい、手を挙げて質問というふうに言ってたんですけども、ちょっとあのバイクが届きませんので、代わりに、私が、あの2年ごとにやる。彼はあの障害予防と言いまして、はい、でまあ、あのそのことで、まあ、いろいろ、不気味だと思うようなことに、出くわすことがあるそうなんですけれども、うん、彼はなかなか、まあ、それを声に出して言っていくことができないという、うん、ということなんです。うん、で、あの田中さんが周りの人に飛ぶことに、このように、声を上げて長いこと頑張ってこられた、うん、このエネルギーの源は一体何ですかという質問です。うん、一番最初の質問も同じ質問だったけどね。
エネルギーの源やっぱり、まあ、さっきは自分に正直であるとか自分がハッピーであるためには自分に嘘つきたくないというのがあったけども、もう一つは同じ立場の別の人がひどい目に遭うことを許してはいけないと思うんですね。だから自分がそれを諦めて黙ってしまって自分だけ我慢すればいいと思うのではなくて、自分がここでおかしいと思うことを言わなければ別の障害を持った人も同じ嫌な目に遭うだろう。そういう時にはやっぱりそれは許してはいけないんだよね。自分だけ我慢すればいい問題なのか、他の人にも関係があるものであるのか、ちゃんと見れば、大抵自分が嫌な思いをしている時は、それを我慢したのは、それは誰だろう、同じ嫌な目に。あ、だから、言う権利が、言う義務が、それが戦いというものだと、それが私は生きるということなんだと。だから黙っちゃいけない。安井さん、いいですか。そうしましたら、5人の人が質問してくれましたけれどもね、質問と田中さんの答えを聞きながらね、私もそしておそらくみんなもいろいろ考えることがあったと思います。最後に田中さんが言われたね、おかしなこと、おかしなことがあったときに私たちはそれを言うことができる権利があると同時に、それはひょっとしたら義務なのかもしれない。自分自身おかしな目、不当な目にあったとき、ないがしろにされたときにね、できればそのことを言わずにみんなで仲良くしてる方がいいじゃないかって思う場合もあるかもしれないけれども、実はそれは権利であると同時にね、ないがしろにされたときにそのことはおかしいっていう義務もあるかもしれないと私は思いました。じゃあそれでは田中さん、最後もし一言皆さんにあるのならいいですか。そうだね、やっぱり皆さんはこれからの日本を背負っていく人たちだとか言われてもピンと来ないかも分かんないけども、実際そうなんだよね。みんながどのように社会に関わっていくかで、今から10年後、20年後、30年後日本がどう変わるか決まっていくんですよ。だから皆さんの子供たちがハッピーになるためには、皆さんが自分の身の回りの今起きていることに対してなるべくいい社会に変えていこうとする行動を、難しいことじゃなくていいですよ。僕みたいに会社組になって戦いに行ってるんじゃなくて、隣でいじめられてる奴がいたらそれ助けろという話、そういうことでやれることをやっていこうとはありませんか。以上です。ではどうもありがとうございました。皆さん、